100日後に治るヘルニア32日目。毎日のリハビリのウォーキングは血行促進の目的もあったんだけど、改めて先生に目的を聞いたら、適度に腰の神経へ刺激を与えるため。これが重要。理由として難しいことをいろいろ教わったけど、よくわからなかった。ヘモグロビンがなんとかって言ってたけど、まあ治すためらしい。今日の朝、何気なく普通に起きると痛みなく起きれた。目では見えないけど、やっぱり先生の回路は効果あり。先生を信じて頑張ろう。今日も頑張った。明日も頑張る。